はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフジです。信長の予防創造戦国立志伝の、北条氏政、シナリオは九州征伐のシナリオをプレイしています。続きをやっていきましょう。で、北条征伐がすでに開始されていまして、前回までに、イフシナリオ、ユーザーの方が作られたイフシナリオによって北条と伊達が永続的な同盟を締結したというところとですね、前回隠居の身だった氏政が城主に返り咲いたということで、今こちらの結城城の城主になってます。ただ結城城をどうのこうのするっていうよりかはですね、できればこの先のことを考えてですね、本拠小田原城と、割と近いところにある江戸城、ここをですねちょっともらい受けておきたいかなと思ってます。なので天風で江戸城へ行きましょう。まだ足りないかな。どうだ、行けますね。江戸城へと行きましょう。これで自分は江戸城に入りましたので、ここで采配を振るっていきましょう。ちなみに今の最新の情勢としてはこんな感じですね。九州は島津が半分を制覇で、紀南一円は、豊臣が持ってますね。四国の一部も切り取っているという状況です。で、三河から信濃にかけては徳川で、一部豊臣が城を取っているっていう状態ですね。なので、一大勢力であることに変わりはないんですが、北条はまだまだというところなので、しっかりと地盤を固めていきましょう。江戸城はですね、北条の中、領地の中でも真ん中あたり、敵国と隣接してるというわけではないので、城のね、改修とかっていうのを緊急でやらなければいけないっていう状況では、ないんですが、今後のことを考えてですね、早めにやっておきたいかなとは思ってます。とはいえですね、先に建設をやっておかなきゃいけないところもありますので、建設をやっていきましょう。そうだな、ちょっと武家町とかも作っておきたいので、木材が足りないんですね。ちょっとここはじゃあ表情終了して先に送っていきましょう。家臣をね、もう少し取り込んでおきたいというのもありますので、今家臣が江戸城下に一人もいないので、少しはね家臣を増やしておかないと何かと表情を始めます。先月の収支です。家臣を提案でもらいましょう。じゃあ誰をもらうかっていうところなんですけど、できれば女の子がいいよな。でかつ戦の時に活躍してくれるような子がいいんで、そうなると
で、もっと言うと若ければ若いほどいいですよねっていうね、もう言いたい放題になっちゃってますけど、この犬坂ちゃんはなかなか可愛らしい感じですね。あとは武勇統率が高い人がいいよね。あんまり今のもう王将にはそこまで武勇統率が高いっていう武将はあまりいないんだな。じゃあこの犬坂ちゃんをもらいましょう。ここに1個あれがありますね。なんだろう、これは森か。森ね、まああんまり嬉しくはないけど、とはいえ森もじゃあもらっておきましょう。ここに水田を作ろうみたいな感じで、またね今度は浄化内政をしばらくやっていく感じになりそうですね。で、領地の方はというと、この辺りに水田をババッと建てていきましょうか。よし、じゃあこれでターンを送っていきましょう。お、清須織田家が徳川に滅ぼされたが、これでいよいよ徳川も北条侵攻を開始してきてもおかしくはないですね。表情を始めましょう。先月の趣旨です。婚姻があるとはいえ、どんな策に出てくるかわからないですからね。お、徳姫がいる。徳姫はもらいましょう。可愛らしいですからね、なんといっても。わ、でもこのさとみちゃんもいいよな。さとみちゃんを先にもらおうかな。知略高いし、さとみちゃんを先にもらいましょう。で、この後はまた領地に戻りましょう。これでこのターンで領地内政は終わらないか。領地もね、あとちょっとで完全に開発が終わるのでやってしまいたいというのもあるんですけど、で水田を作ってますんで、あとは武家町も作っておきましょうか。で、そのためには進出をガシガシしていかないといけないですね。労力不足であれば領地に行って水田を立てておきましょう。お、あと1回で終わるな。このあとね、確実に攻め込んでくると思うので、徳川豊臣の連合軍がこれを打ち払うために経済力をつけるとともに軍事力もね、上げておきたいですよね。
さあこれは秀吉が秀次に関白を譲るっていう場面ですね。で秀吉は太閤と呼ばれるようになりましたということになっています。ご命令ください。先月の収支です。ん、なんだ終わってないかな。そしたらここに水田を建てておいて提案で徳姫をもらいましょう。徳姫以外はいないよね。あ、里見あずさちゃんを先にもらっておきますか。北条あんだ。統率が71、まあまあ使えますね。よし、表情を始めましょう。先月の収支です。やっぱこのね、家臣が女の子で囲まれてるって最高に楽しそうだよな。やっぱこうじゃなくちゃダメですよね。まだ拡張が終わらないかな。そしたら領地に行って建てときましょう。ここは治水も高いけど治安もあって往来もあるんで、ここは商人町にしときましょうか。水田を1個作って次のターンで商人町を作れば終わりですね。ご命令ください。先月の収支です。よし、これで長かった領地内政がやっと終わりましたね。あとはもう全国マップだけ気にかけときましょう。なかなか進出が終わらないな。やっぱりあれかな、能力値の低い武将にやらせるとそれなりに時間がかかっちゃうっていうことなのかな。進出が完了って今下の方に出てましたね。ご命令ください。先月の収支です。もう進出は並行してやっていかないと話にならないかな。93日かかるか。やっぱり進出は早め早めに終わらせたいので優秀な武将にやらせていきましょう。25日で宇治政だと終えられると出てますね。で建設で武家町を、いやここは連兵場を作って周りを武家町で囲むっていう方がいいかな。ちなみに今出陣するとすると兵力は4700か。なんか決してめちゃくちゃ強いって感じにはならないな。あとはじゃあ奨励系をやっていきましょうか。先月の収支です。進出をガシガシやっていきます。進出は宇治政にやらせた方がいいな。でさっき建てた連兵場の周りに武家町をずらっと並べていきましょう。
まあ、しばらくはこれの繰り返しをやりつつ城下町を広げていく感じになりそうですね。お、徳川より使者が来てるか。この先代の当主の宇治政のところに徳川家から召しが来て寝返らないかって言ってくるってちょっと尋常じゃないですよね。ただこれが何を言っているかというと、徳川が攻めてきますね。そう遠くないうちに。これはね、ちょっと心配な要因にはなりそうですね。武家町を建てていきたかったけど、どうだろう。このまま行くともしかしたら手詰まりになっちゃうかな。進出ができなくなってしまうかもしれないですね。と考えると投資をやっていくしかないかな。こんなとこでいいでしょう。ご命令ください。先月の趣旨です。進出はまだできないよね。できないですね。なので内政で投資をしていきましょう。人口とかもろもろ増やしていかないと進出ができないですからね。お、いつの間にか戦になってるじゃねえか。教えてよそれを。で、徳川と戦になってんのが、小田原城が落とされるわけにはいかないので出陣して小田原城の救援に向かいましょう。いざ戦場へ。いや、こんなになってるんだったら教えてよ。ただこの徳川の軍勢を先月の収支です払いのけるのかなり厳しそうだな。かなりの数が来てますね。提案で同盟、まあ無理だろうな、徳川との同盟は。どうしようもないね。徳川と戦になるけど厳しいな。忠勝5000だけでもかなり苦しい戦いにはなりそうですね。小田原城の耐久が高いけど、それでもまだ援軍もいるしね。で、周辺から援軍が出てないんだな、まだ小田原城に。なぜだ。援軍を出した方がいいと思うけどね。ここは回線を仕掛けていきましょう。小田原城の調査で守った方がまだいいでしょう。11000か、敵の兵力は。自分はどこで守るかというと、じゃあここで守りましょう。続け、いきます。
かれ。私を穴取りしこと、くびるがよい。よし、これでなんとか城の守りはなりそうですね。我らの意地見せるは今ぞ。かかれ。さすが小田原城だな。城門の守りも非常に固いですね。これだったら戦える。ここは引きます。で、これが忠勝だよね。やってくれるな。よし、あとはじゃあ忠勝を借りに行きましょう。ただ忠勝に縄文突破されるとかなりきつくなるな。敵が城内に侵入しました。縄文突破したか。じゃあここで迎え撃ちましょう。行くぞ。我の攻め耐えてみせよ。こんな日もある。何、援軍が来たか。我に続け。忠勝をここでもう葬っておく必要がありますね。臆したか。私を穴取りしこと、くびるがよい。あそこの城門を突破されるな。不足だな。我が道を開けよ。縄文が破壊されました。ただ忠勝をここで決めておけば。逃げるなら今のうちだぞ。退却せよ。よし、忠勝を撃ったので退却する。今度は成瀬正成のところに行きましょう。で、成瀬も退けられれば一応小田原城の防御はなるのかな。姿もんにしてあるからこれだけ防御力が高いでしょうね、きっと。よし、小田原城はなんとか守りましたね。待機せよ、加勢します。直政が来てるのが、次から次に攻め寄せできますね、敵も。行くぞ。直政がいるんで、ちょっと一旦城内に引きましょう。続け。我に続け。かかれ。このままやっとけば勝てるでしょう。縄文の耐久をね、回復をさせといてくれれば次の戦いでもまあ勝てそうな感じがしますね。で、次小田原城の攻防戦になるときは兵を二手に分けた方が良さそうですね。縄文を二つ同時に攻められるとちょっとどうにもならなそうな感じもしますん で、そろそろ城門が破られそうなので、城門が破られる前に本丸まで兵を引きましょう。敵が城内に侵入しました。
決着をつけるとしようか。我らが攻めに耐えられるか。直政はなぜか上に回った。なぜだ。行くぞ。我らの攻め、あなたに見切れますか。かかれ。せっかく城門突破したのに上に回ってくれるというのはありがたい。これで決める。なんかもうちょっと攻撃系の攻撃系の何か戦法を持ってる姫武者を入れた方がいいかな。なんとか直政も退けられそうだな。徳川は強いね。忠勝直政だけを。敵が城内に侵入しました。逃げるなら今のうちだ。これが我が魂、我が覚悟。引け。臆したか。ここが勝負どころよ。よし。不甲斐ない。よし、騎乗させて兵力を回復させましょう。いやー、なかなかしんどい小田原城の攻防戦でしたね。はい、というわけで、まあ今回はね、小田原城の攻防戦ということでお届けをしてきました。で、こちらの方では、なるほど、小田城の攻防戦があるんだな。こっちもなかなか苦戦を強いられそうな感じはありますが、兵力的には十分あるので、まあ退けられなくはない相手かなというところですね。徳川の脅威がかなり迫ってきてるなって感じもありますんで、まあ、ちょっとね、この北条征伐をどうしのいでどう生き残るかっていうのを今後プレイでお見せしていきたいと思います。というわけで今回はここまでにしたいと思います。最後までご視聴いただいた方本当にありがとうございました。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。